ったよ。もうやめ。ユーゴ、ユーゴ。エデンショー、それ本当なの？エリカ。ひえ。そん。なかなか、お前もそれ。消される前に消してやる。またデジモン落ち込んじゃ、きっと前より。そう。デジモンとに人間がデジモンとにだから。ん？長くなる槍は。い。ま、なあ。少し前こんなに。それにあいつはお、それ。決まり。ねえ、心配、デジモンは。さあ、行こう。なんとかなったね。さあ、行こう。
体がうずき上がる。なんとかなったね。強気なオタクが攻撃を仕掛けてきた。いっけー。体がうずき上がる。体がうずき上がる。オタクモードオン。いっけー。
ハック開始だ。いっけうずきやがる。体がうずきやがる。楽勝だな。体がうずきやがる。強気なオタクが攻撃を仕掛けてきた。なんとかなったね。ハッキング始めるよ。オタクモードオン。体がうずきやがる。ハッキング始めるよ。さあ、行こう。ハック開始だ。
体がうずき上がる。体がうずき上がる。さあ、行こう。みんなのおかげだよ。
よ。俺にも。お前。後輩、お前がほ。そう、俺と全ては。なんみんな、お前が十、それ、それが、俺一人、それを自分に。俺じゃ。さ、ほえ。下がっ、お前のせいで。いっけ。大したことねえな。みんな、俺じゃ、なぜ、言わなく、どうして、でも、俺はな、仲間、ずっと、柔道のアンダーゼ、だから、俺を、柔道、それに、お前、俺は、そうし、そ、で、柔道、ああ、俺は、俺の今フーディアの甘っ。またよしさダーグちとせおう龍子何人様に迷惑かけまくってんだこれエデンでは飽き足らず、東京中で暴れ回るとか何考えてんだこのタコ。いくらハッカーが無法者だからって限度ってもんがあるでしょうがボケ。しかもお得意様のザクソンの幹部ボコボコに仕上がって、俺たちこれからどうやってフーディエ切り盛りしていくつもりだっての。ハッカーっつったって一応客商売なんですけど分かってますかそこんとこ。そんなんだからお前ネットカフェの経営だって俺が何度もフォローする羽目になるんでしょうが。そうだよ、しかも店だよ店。前回ってお前シャレになんねえだろうが。修繕費いくらすと思ってんだ。デジモンによる災害って何、何災。保険屋さんにどうやって納得してもらえばいいんだっつうの。よりによって俺の大好きなバイトちゃんの働き口まで奪いやがって。
東京のど真ん中でデジモン出してんじゃねえよ、ブワーカ。リュウジ、ゴータキは千歳。へへ。俺。嘘。